第4クォーター、ファーストダウン、25ヤードアウト、22-17、バロンズ校がリードしていますが、ワンタッチダウンでダニエル校の逆転優勝となります。残り時間は15秒。いいか、ブレイクアクションからストロングサイドにスプリング。おカウントは1だ。ジョニー、もしもの時後ろに道はあるぜ。ああ、分かってる。任せとけ。あと15秒だ。行くぞ。おう、アルメンシータ、試合に勝ったら君に伝えたいことがあるんだ。セッハッ。まずい。ジョリー戻せ。もうすぐそこがゴールなんだ。2年連続バロンズ校が勝ち取りました。ジョニー、大丈夫か。おいおい、ジョニー、しっかりしろよ。気がついたよ、大丈夫か。あともうちょっとだったのに。我々はベストを尽くした。残念ながらチャンピオンにはなれなかったが、ここで我々にいつも勇気を与えてくれた女神たちに感謝したい。全員の感謝を込めてカルメンシータ・イバニエス城に花束を贈ります。 ありがとう。優勝はできなかったけれど、素晴らしい精神を共にできたこと、誇りとともに感謝します。ありがとう。勝ったら言おうと思ったんだけど、まあいっか。では諸君、大いに騒いでくれ。いいよ、ずいぶん勢いがいいじゃないか。カール、ヒーローになり損なってやけ酒かい。とんでもない、やるだけやったんだ。ちょっと残念なのは事実だけどね。そうか、とすると大事な告白ができなくて焦ってるってとこだな。よし、行こう、ジョニー。なんだよ。いいから、いいから。わさ、こぼれる。どこ行くんだよ。だから、君の一番行きたいところさ。しかし、君がパイロットになったら心配だな。え？どうして？コンピューターがイカれちまうからさ、君の魅力で。キャプテンは、キックよりもお世辞の方が上手みたいね。おっと、しまった。ほらほら、ああ、おいおい、落ちてないだろ。ちょっと、あれ、ジョニー。いや、カルメンシータ。ふうり。この。ジョニー、怪我は大丈夫？ありがとう、大丈夫さ。よくあることだからね。おい、海までぶっ飛ばさないか。おい、みんな、それ行こうぜ。よし、カルメンシータ、行こう。ジョニーも行きましょう。ひどいじゃないか、カール。ごめんごめん、ちょっとタイミングが悪かったな。さあ、俺たちも行こうぜ。なんだよ、突然。軍隊入って好きなコンピューターいじるって目標がはっきりしてるもんな。何言ってるんだ、お前の方こそはっきりしてるじゃないか。俺の目
標なんかじゃないさ。何の考えもなしに親父の後継ぐだけなんて夢がないよ。贅沢言ってるよ。一番安泰じゃないか。俺なんか軍隊に入るったって電子貨幣になれると決まったわけじゃない。肉体派の機動歩兵に回されるかもしれないんだ。そうなったら地獄だぜ。あ、それよりジョニー、俺今大学のコンピューター使って面白い実験してるんだ。面白いっていうか面白くなっちゃったっていうか、宇宙には海情報がいっぱいさ。軍事機密から海賊放送までぐちゃぐちゃ。もっとも軍事機密には近寄れないけどね。でもやだら多くてすぐぶつかっちゃうんだな。あジョニー、ジョニー、染み込んでくる。知らなかった、体温がこんなに体に溶け込んでくるなんて。あ、カルメンシータ、日の出とともにお目覚めね。いや、あのカルメンシータは宇宙海軍のパイロットになるんだって。そのつもり、なれればいいけど。大丈夫さ、君なら。ありがとう。ジョニーは？俺？俺はカルメンシータと同じ道を歩みたい。え？あ、いや。もう、突然変なこと言い出すんだから。なんかいい気分。俺は今まで自分が何をしたいのかわからなかった。今も確かなことはわからないけど、なんとなく自分はこの道を行きたいのだと、そんな気持ちが。しかしびっくりしたな、お前は連邦軍士官だなんて。なんかそんな気になっちまったんだ。しょうがないだろ。しょうがないだろって。親父さん承知したのか。それを言うなって。どうしようかと思ってんだから。なんだ、言ってないのか。いや、まあお前のことだからな。俺が気にしてもしょうがないか。そうそう。あ、それより志望はどこにするんだ。もちろん第一志望は宇宙海軍さ。どういうこと、ジョニー。軍隊に志願したんだよ。軍隊ってどうして。自分で決めたんだ。だからなぜそんな大事なこと、私たちに相談もしないで勝手に決めたの。ママ、相談しなかったのは悪かったけど、自分の道は自分で決めたいんだよ。取り消してきなさい。私は反対よ。ダメだよ、もう僕の志願は受け付けられたんだ。絶対に許しません。なんてこと。なんだって軍隊なんかに。ジョニー。パパ。来なさい。お前も知っている通り、私のリコ食品カンパニーは各移住惑星にまでネットワークを持っている。自然食品を宇宙で、おじいちゃんの代からこのコピーで発展し続けてきた。ま、南東部では
五本の指に入る大会社だろう。パパ、タバコ。ママには内緒だぞ。リコ食品カンパニーではこんなものも手に入る。ジョニー、お前は男だ。私もお前に無理やりうちの後を継がせる気はない。お前の好きなことをやればいい。だがな、ジョニー、お前は肝心なことが分かっておらん。お前は軍人になるということがどういうことなのか、しっかり考えてみたかね。2年で除隊してまた新たに好きなことをしようとでも思っているなら、やめることだ。私は近々戦争が始まると見てる。え？加工食品部門で連邦軍からの発注がうなぎ登りだ。しかも前線用の完全加工食品がな。他の情報も総合するともう戦争は始まってるのかもしれん。でもパパ、それならなおさら連邦軍に志願するのが。ジョニー、安易なヒロイズムで決めることではないぞ。でもママの気持ちを考えたことがあるか。軍隊に入ることだけが人類のためになることじゃない。もっといろいろなことがあるはずだ。ジョニー、まだ時間はある。もう少し考えてみてはどうだ。わかったよパパ、考えてみるよ。でも変わらないかもしれないよ。パパ、先に帰って。僕は少し歩いて帰るから。大丈夫か。うん、頭冷やさないとね。よし、じゃあな。戦争が始まる。パパの言ってることは正しいのかもしれない。俺は何をしたらいいのか考えてみるとは言ったけど、頭の中は取り留めもなく堂々巡りを繰り返し、結局カルメンシータの面影が浮かんでしまったりで、俺の心はさまよってここへ来て止まってしまう。俺にとって本当に大事なことって何なのか。明日考えよう。これはいつものようにコンピューターで情報収集をしている最中に例によって飛び込んできた情報なんだ。海賊放送かい？いや、軍の情報だ。ん？信じられないことだが、暗号化されてなかった。おそらくこれを入手したのは俺だけじゃないだろうな。今頃軍はもみ消し工作に躍起になってるかもしれない。ま、見てくれ。これはジョニー、実戦だよ。あの光る弾は地球人の作ったものじゃない。未知の相手と戦争してるってことか。そうだ。こんな重大な情報を漏らしちまうなんて、軍にとってもよっぽど予期しないアクシデントだったんだ。この部隊は全滅したのかもしれない。ジョニー、志願を取り消すことを考えた方がいいんじゃないか。これが事実なら、これが本当のことなら、志願を取り消すなんてことできないよ。俺だって戦わなくちゃ。それよりカール、お前こそどうするつもりなんだ。俺は最初から一つのことしか考えてないよ。連邦軍に入るのが小さい頃からの夢だったんだ。
実はちょっとぐらついていたんだ。でもお前の言葉を聞いて立ち直ったよ。頑張ろう、カル。ああ、じゃあな。よーし。あいで。久々だな、頭ぶつけたの。数々の海情報が流れる中、豪華客船クイーン・アレキサンドラが急遽地球への帰還を決定しました。情報の成否はともかく最善策を取ったというところでしょうか。そうですね。その情報について連邦軍内で記者会見が行われました。まずその模様をご覧ください。今日は早いんだね。いくつかの惑星上において正体不明の敵の攻撃を受けたことは事実だ。しかし目下精鋭部隊を出動させておるからほどなく鎮圧されるでしょう。やはりな。間違いないんだね。さあ続いて決心は変わらんのか。はい、ではお知らせいたします。入隊通知だ。元気でな、ジョニー。うん、ママは出かけちまった。お前を送ってからにしろと言ったんだが。心配するな、わしがついてるさ。さあ行きなさい、気をつけてな。うん、パパも元気で。ああ行ってらっしゃい、ジョニー。先輩たちの戦闘強化服が走り回る。これは10番目に書いたのに、しっかり陸軍機動歩兵へ回されてしまった。カールは肉体派とか言ってたけど、俺はもっと嫌なことを聞かされた。ここは最悪だと。